理科の時間じゃねえんだよ。どうしたよ、揉め事か。ああ、でももう済んだんだ。もう少し早けりゃ見れたのにな。俺はまた心配しまったぜ。またベソかいて泣いてんじゃねえかと思ってよ。金だ、おめえが目障りだったんだよ。ガキの頃から何をするのもお前が指図しやがる。いつも子供扱いだ。どこにでも出てきてボス面しやがる。おめえもボスになったんだろ、この瓦礫の山でよ。金だ、案をつけろよデコスケ野郎。金だ、悔しいってのがどんな気持ちか分かったかよ。なんだこの光は。